私もモンゴルに来て20年になりますけれども、モンゴル料理も時々作ります。坊主はその中でも結構難しい料理で苦手なんですけど、食べるのは好きです。坊主っていうのは餃子ですね。蒸し餃子、肉が入った、それを今日作っていきたいと思います。小麦粉で水ちょっと調整しながら、皆さんも、分量よりもむしろちょっと感触とか柔らかさとかそこら辺を見ていただけるとうまくできるかなと思いますね。このねボウルのそばについたやつはすぐ取りながらやると最後に綺麗に全部まとまるので、はい、だいたいまとまってきたらちょっと台に出します。まだ粉っぽいけど、モンゴルの人たちもたくさん見てると思うんですけど、また前回のお茶の会みたいに皆さんにいろいろご指導いただけると嬉しいです。私が初めてモンゴルに来た時にはどこのお家行ってもなんか最初坊主いただきますよね。だから最近はねいろいろ皆さんいろんな料理もてなし料理も増えてきたけど、でもやっぱりお祭りとかその正月とかモンゴルのお祝いの時なんかは必ずやっぱり坊主出てくるから、坊主一回モンゴルに興味がある人はお家で作ってみて食べてみてくださいね。で、日本で作る坊主とモンゴルで作る坊主全然味が変わってくるので、それもちょっと面白いかなと思います。そんなにねパンこねるみたいに何十分もこねなくていいんです。だいたいこれでまとまったら元のボウルに入れて30分ぐらい休ませます。その間に中の具を準備します。それでじゃあラップかけて次はお肉なんですけど、お肉は半解凍のものを刻むのがなんかこっちだと普通なんです。でこれ800g ぐらいあります。お肉ちょっとこれは溶けすぎたかな。これは牛肉なんだけど羊でも何でもいいです。馬とかこっちの人たちは馬の肉も使うし、羊と馬と牛かな、どれか。私は羊と牛だったらどっちかっていうと羊の方が好きなんですけど、今回はこれ牛ですね。スーパーに売ってなかったね、羊がこの前で。これを刻んでいきます。どれぐらい刻むかっていうとみじん切りにするんですけど、そこまでひき肉みたいにちっちゃくなくてもいい。でひき肉はなんかこっちの人たちはひき肉を使うのをすごい嫌がる人が多くて、肉の噛み応えがないのがちょっと嫌みたいで、これね結構時間かかるんで、見ててくださいね。はい、肉切り終わって結構時間かかって疲れちゃった。これは羊の尻尾の部分なんですけど、羊の尻尾は油なのね。でこの油をやっぱりみじんにして入れるとしっとりして坊主がスープが出ていいって言ってみんな入れるんですよ。この羊の尻尾は結構大切です。で日本だと羊の尻尾ないと思うので、なんかニュージーランドの羊とかだと尻尾赤ちゃんの時切ってるんだよね。だから尻尾の脂の部分なかなか売ってないし多分ないと思うんですけど、この尻尾がなかったらなんか固まりにくい油かな。この尻尾はね結構ね冷めてもツルツルしてるっていうか割と固まりにくいので、そういう油があったらラードとか入れてみるとちょっと味が変わってくるかなと思います。ちょっと入れます。であと味付けに入りますけど、ニンニクをみじんにしたやつと、粗みじんじゃなくて結構ちっちゃくしないと餃子の皮を破っちゃうので結構細かくしてください。
してある玉ねぎを皮を破らないようにちっちゃくしましょう。なんかモンゴルの坊主って美味しいんですよ。美味しいんだけど、なんかこの美味しさが分かるようになるまで結構日本の人は時間かかるし、食べれないっていう人も、羊だと食べれないとかっていう人もいるんですけど、小麦粉と肉の味のなんていうのかな、組み合わせがすごく美味しいんですね。だからぜひ食わず嫌いせずに、モンゴル人の方のお宅に伺ったりするときにはぜひ食べていただきたいなと思います。絶対皆さん出されると思うので。はい、玉ねぎのみじん切りです。お塩入れます。お塩は岩塩です。で、岩塩私が使ってるのはモンゴルの岩塩です。これお肉がさっき骨とか取って 800g から多分 650g ぐらいだから、だいたい 2% ぐらいだったらすごく美味しくなるので 16g ぐらいか。 16g ぐらいね。あ、違うわ、ごめんなさい。650だから 13g ね。13g ぐらい。だいたいこれぐらいで大丈夫だと思います。お肉と塩の割合は、2% がベスト。ちょっとしょっぱいもの他に混ぜたりする場合はその分引くといいと思います。で、胡椒を少々ですね。で、これでもう味付けは完成です。これはそんなに練らないんですよ。手で混ざりきるぐらい混ぜて、練るとなんか肉同士がくっついちゃうんで、日本の中華料理屋さんとかの餃子みたいにギュッとひき肉が固まっちゃうとモンゴルの坊主じゃなくなるんです。モンゴルの坊主はなんか割と汁が多いけど、その肉同士がパラパラって離れるような感じが特徴なので、そんなに練らないで、だいたい味付けが均一になったらこんな感じでもいいですね。結構肉でっかいのもあった肉ね、ひき肉と比べるとね、ほんと全然大きいので、そうね、こんな感じのも入ってる感じ。こんな感じです。次は包んでいきます。はい、でさっきの休ませてた小麦粉を出してきました。これさ、なんかモンゴルのやり方だと、ここに小麦粉こんな感じで寝かせるのは本当は30分ぐらいでちょうどよくて、それ以上寝かせると結構小麦粉がだれてくる、生地がだれてくるので30分ぐらいがいいかなと思います。ですね、私本当に坊主を食べるの専門でなかなか作ることないんですよ。めんどくさいし、最近だと結構冷凍坊主とかも売ってて、もう蒸すだけになってるので、そういうのを使ったりすることも多いんだけど、今日はせっかくなのでお見せしたいなと思って、ぜひ作ってみてください。切った後小麦粉つけて平たくしておきます。すごい量になるね。気が遠くなってきた。一人でやるのって結構大変だね。ほんとね、工程が多いですよね。あとなんかこういう手を使う作業が多いから、なんか私みたいな下手な人はすぐ分かるし、上手下手がすごい出てくる料理だと思います。本当に苦手、難しい。じゃあ次は小麦粉を伸ばしていきたいと思います。生地を、皮を。で、皮は結構できるまで修行が必要なんですけど、でも器用な人だったらすぐできるんじゃないかな、料理作ってる人たちは。私はあんまり料理実は作らないので、これをさっき準備して切って丸っこくしといた生地を押すんですね、最初にね。上から見るとこうやって1箇所伸ばして中央ぐらいまでいくの。全部はね伸ばさないんです。で、回しながら均一に丸くなるように伸ばしていきます。だいたいこんな感じで、そうですね、そ
そばぐらいの厚さかな。で真ん中に分厚い部分を残すのがコツです。わかるかな。真ん中が分厚いですよね。あ、ここだとわかるか。すいません、ちょっと全部丸くならなかったんだけど、これでもう包んでいきます。これぐらい、こんな感じ。もうちょっとでもいいのかな。一番難しいのはここなんですよ。こうやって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 こう感じで丸くまとめていくと、こういう丸い坊主になります。もう一回やるとこうやって、なんかね、時計回りに回すの方が縁起がいいっていうんで、ちょっとやりにくいけど、こうやって時計回りに回して引っ張って最後こういう風にして、ちょっと穴が開いてるとここから蒸気が入っていい感じになります。これ以外にも包み方はいろいろあるんですけど、例えばちょっと結構よくわかんないな。こうやってこんな風にするこれ違うからこんな風にするこんな風にする。そしたらこれ2段包み終わったので、早速蒸したいと思います。蒸し時間は20分です。もうすぐ、タイマーが鳴る予定です。どれぐらいかな。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。ならないまだ。あ、なったー。はーい、じゃあ開けます。もう来てるよ。でね、出す時に火を止めたらすぐになんかパタパタして蒸気を飛ばしてあげないといけないって聞きました。ごめん、ちょっと油がちゃんと引いてあるからくっつかないで取れてる。これね、くっつかないでね、この皮の中にスープが残ってるってごめんなさい、超大事なんです。破れちゃうとスープが全部こぼれちゃうのでもったいないね。なんか一番美味しいとこなくなるから。はい、OK。それでは坊主いただきます。自分で作った坊主、本当に1年に1回か2回ぐらいしか作らないけど、油いっぱい入れた割にはあんまり。お水入れるの忘れてた。お水を入れるとスープになる。忘れてました。お水入れるの。でも大丈夫、美味しいです。